ざいます。今日は金曜日です。今日もチキンを焼いていきます。タンドリーチキンは美味しいから毎日たくさん出ますね。ありがたいことに毎日焼いてます。朝焼いて夜もまた焼きますから、書いてます。カレーのサイドも頼んでもいいかもしれません。はい、こんな感じで串に刺して生で焼いていきます。タンドリーティッカ4つで700円です。ぜひとも注文ください。お待ちしてます。